台風が去り、近所の森へとやってきました。なんだか前より生き生きと感じるのは気のせいでしょうか。とりあえず用水路へ行ってみましょうって橋まで水が来てて行くことができません。ではいつもの小川に。かなり増水した跡がうかがえます。近所の方の話では階段の半分あたりまで来ていたそうです。溢れ出さなくてよかったと胸をなで下ろしていましたが、これは怖かったでしょう。こんな中でさすが外来種オオキンケイギクだけは残っています。それではいよいよ川の中を覗いてみます。12時5分前。でも結構涼しいですね。ものすごい流れだったのが、石畳がきれいに見えるようになったことでもわかります。しかしまだものすごい水流。100円ショップで買ったゼンマイおもちゃ、あまりにうまくできているので人笑いと。さて、戻ってきてるかな？来てます来てます。みんな痩せてますね。体もボロボロ。追い川も鮎もウグイも何も食べず頑張っていたんでしょうね。クックックッっていう鮎のはみ音、早く聞きたいです。スローで見ても体中傷だらけなのがよくわかります。ちょっと痛々しいな。鮎の痩せ方、皮と骨ばかりになっています。鮎だかなんだかわかりません。少し威勢のいい鮎と及川がやってきました。元気そうですね。よかった。こちらも元気そうです。ほっと一安心です。これで元の川に戻ってくれるといいんですが、少し深いところへ場所を移してみました。稚鮎たちです。まだ小さいですが、痩せた体で一生懸命に餌を取ろうと頑張っています。まだ川に不慣れなのか、ついていくのは追い川。あの濁流の中、苦楽を共にしたのかもしれません。鮎の群れがやってきました。聞こえます。苔をはむ音。久しぶりに聞きました。やっぱり何度聞いてもいい音ですね。連れてきてくれたのは先ほどの追い川だったようです。役目を済ませ、追い川は去っていきました。もうこれで大丈夫、そう思ったに違いありません。できる限りのアップにしてみました。痩せてしまった鮎たち、苔をいっぱい食べて早く元に戻ってほしいものです。皆さんもそう思ったんじゃないですか？台風のような自然現象では無数の命が奪われますが、残った花にしがみつき懸命に蜜を吸う花あぶ。
根こそぎ掘られた椀戸の中では、よく見ると生まれたばかりの稚魚たちが懸命に泳いでいます。どうやってあの濁流を逃れたのでしょうか。それともその直後に生まれたのでしょうか。我々を含む自然、不思議に満ち溢れていますが、人の計り知る範疇を超えているかもしれませんね。視線を感じると思ったらカナヘビのようです。臆病なカナヘビがこちらを見たまま逃げようとはしません。お腹がぺたんこです。卵を産んだばかりなのかもしれません。こうして命をつないでいくんですね。しかし人間はどんな時でものっぺり